1976年のジャイアンツ投手陣。小林茂、18勝8敗2セーブ、防御率 2.99。 加藤はじめ、15勝4敗8セーブ、防御率 3.70。 堀内恒雄、14勝6敗、防御率 3.97。 三浦久雄、11勝11敗5セーブ、防御率 3.11。クライド・ライト、8勝7敗、防御率 3.32。 小川邦和、3勝2敗、1セーブ。高橋義正、3勝1敗、1セーブ。倉田誠、1勝2敗、1セーブ。長嶋巨人の2年目は、76勝45敗9分けで、リーグ優勝を果たしました。日本シリーズは、3勝4敗で、阪急に敗れました。